北朝鮮による拉致被害者蓮池薫さんが今日神戸市で講演し、拉致問題の全面解決を訴えました。新潟産業大学経済学部の准教授を務める蓮池薫さんは、1978年に新潟県柏崎市の海岸で拉致され、24年間北朝鮮での生活を余儀なくされました。今日は神戸市西区の西区民センターで、聴力言語障害者福祉協会などが主催する講演会が開かれ、蓮池さんは市民などおよそ420人を前に、北朝鮮は自国の経済を立て直すため、朝鮮半島を植民地にした日本から賠償金を得ようとして拉致を行ったと話し、スパイとしての教育を受けさせられたエピソードなどを語りました。また北朝鮮に拉致された娘との再会を果たせぬまま、今月3日に亡くなった有本佳代子さんについて触れ、早期の拉致問題の全面解決を訴えました。歳月は経ちまして、どんどん被害者のご両親が亡くなっています。時間がなくなっているのが事実です。日本政府は早く動かすためのあらゆることを進めていただきたいなと。車に乗せられて連れて行かれたところがですね、講演会の収益は聴覚障害者のための福祉施設の建設などを目指す取り組みに役立てられるということです。